この日は冬の割には暖かい一日でした。それもそのはずで15度もあって、スプリントドリルで汗ばんでくるほどの陽気です。しっかり体を作ってからの流しで体が動くことを確認です。そう、しっかり、走れる状態が出来上がっていました。まあ、スプリントの練習をするのなら、ごくごく当たり前のことなんですけどね。ただ、そんな状態でマーク走を始めたもんだから、ガソリンタンクの小さな週末アスリートにとって、動きすぎたのはちょっとした誤算でした。ちなみにマーク走は30メートルの加速区間を設け、30メートルのマーク区間を走ってそのまま30メートル維持って感じです。マーク区間は26センチのシューズの7速調でマーカーを置いてあります。今回は回転数を上げることを目的としているので、本来の走りよりも短い間隔で設定しています。それにしても加速区間でしっかりスピードに乗せているので、回転を上げることに四苦八苦しています。持久力はないし、速い動きもできないし、そりゃパフォーマンスは悪化しますわってことで、へこたれずに分回すわけです。ただし、ただ分回せば良いわけではなく、加速区間でしっかりフォームを作った上で分回す。ここが重要です。そして魔人はそれが追いついていない。確実に7速以上の歩幅を要しているだけでなく、切り返しが追いついていない上に、後半は見事なまでに重心位置が下がってしまっています。一回の練習でここまでウィークポイントを見つけられたら、もうラッキーとしか言いようがありませんね。普段やってるフォーム走で強弱つけて是正していきます。いやいや、マーク走ももっとやりますよ。マーク走やろう、って言うと、まこっちゃんから、バシ君のやつ?って聞かれるのが、ちょいと違和感ありますけど。まあ、確かにバシ君 TV は、マーク走が定番メニューですね。魔人のチャンネルの定番ってなんだろう?自分自身でこれだってのが思い浮かびません。はい、ここまで見ていただいたらわかる通り、魔人の走っている本数が異様に少ないんです。その理由が冒頭の紙芝居なわけで、スタミナ不足をこれでもかと教えてもらいました。マーク走、恐るべし、です。てなわけでいつもの締めのフォーム走です。っていうか、この雨何?いきなりすぎてへこむんですけど、北陸らしいにも程があるって。先ほどの感覚をしっかりイメージしながら、いつものストライドで走ります。ちょこまか走りにならないように、軸を意識しつつできるだけ大きな動きで、疲労をごまかすのに精一杯、って感じがしなくもないですね。